燃えろヤタガラスいいいいい見えてきたホムラだもうひと頑張りいいやっと着いたおーい誰か 佐々木さーん。戸塚さーん。おい。釜本。デブ元。てめえ。いるんなら返事しろ。ああ。誰もいねえ。ここに来たら助けてもらえるって思ったのによ。うるせえな。 今の声は、美琴さん美琴さんいるんすかああ。なんだこりゃ。はあ、美琴さんがいつにも増してでけえ。うん、ああ美琴さん行かないで俺っすやだっす、うん、美琴さん振り向いたやっぱり美琴さんには俺の声が聞こえてるんすね 想像しい,い人形だな。人形じゃねえすストラップっすよ俺、ストラップになっちまったんです <laughs> 朝起きたら、俺ストラップになってて、<laughs> もう訳わかんなくて、端末で助けを呼ぼうとしたんすけど、こんなちっこい体じゃ端末のボタンも押せなくて、ホムラに来たらなんとかなると思って必死に、必死にここまでやってきたんすもうマジで大変でした。 人に踏まれるわ、風に飛ばされるわ、野良猫に追いかけ回されるわ、もうダメだって何度も思いました。うん、通行人に呼びかけても見たんすけど、声が聞こえてないみたいで、美琴さんだけっすよ俺の声が聞こえてるのさすがミことさんマジキングっすやった。はいお前、その格好であんなに会うなよ。えなんでですか映ったらどうすんだ 映るってそんな病気みたいに言わないでくださいよ俺だって好きでストラップになったわけじゃないのに泣くんじゃねえよ。<laughs> どうすんだお前これから。どうするもこうするも俺戻りたいっす人間にでもどうやったら戻れるのか見当もつかなくて。<laughs> なんかいい考えはないっすか、美琴さん <laughs> み、美琴さん どっミコトさん何を燃やしてみるまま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 ってくださいそりゃミコトさんの炎ならなんかすげえミラクルが起きそうな気もしますけどそれは最後の手段ってかできればもちっとマイルドなやり方から試してみたいっすそうか <laughs> 火を消してくれたのはありがたいっすけどなんで指をボキボキ言わせてるんすか

彼が足りなかったか十分十分でした死ぬかと思った夢ってわけでもねえのか <laughs> どうすりゃいいんだニル<る>え声。<い>え、あ、ちょっと見事ニルってまさかまんまの意味ですかえ？あ、あ、ち 熱くなってきた熱くなってきましたよ美琴さんってなんすかその橋はああ痛いやめて沈…沈めないであ俺生きてますか生きてますよねああ相変わらずストラップのままだがな 今までの人生で一番暑い風呂でしたそうかあれみことさんその手に持ってるものは何すか何に見えるえっと、ドライヤーですよねそうだそのドライヤーで一体何をこうするんだよごめん風が熱い風が熱いあっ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 ああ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 あ 戻らねえな <laughs> 次はこいつで行ってみるか <laughs> ブライバー <laughs> <laughs> ダメかポップコーンの気持ちがすげえよく分かりましたもう何も思いつかねえぞ美琴さん俺が言えた義理じゃないけど納金だな今までの方法全部熱を加える系だったし燃やすか 結局そこに行き着くしな。わかりました俺、腹をくくりますミことさんの炎で、俺を燃やしてくださいいいのか俺だってホブラの男ですこのまんまストラップとして生きていくぐらいなら、一か八か、ミことさんの炎にかけてみます <laughs> 俺、信じてますミことさんの炎なら、 きっと俺を元に戻してくれるってそれに、もし失敗したとしても、美琴さんの炎に焼かれて死ぬなら、俺、ホンモスやだ。お願いします分かった。そこに座れ。ああ、それは構造上無理っぽいです。ならそのまんま立っとけ。行くぞ。あ、はい。 あばよ、やだ。あ、はい、俺死にませんから、あばよとか言わないで。いい燃えっぷりだぜ。ヤタガラス。ノープラット。ノーパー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 。って、燃え尽きちゃったら、ダメじゃん。 ミコトさんミコトさん、うん、ああミコトさんお目覚めですかああおはようごすっも夕方っすけどお前人間に戻れたのか何の話っすか夢かあ夢お前が出てきた俺 美さんの夢に出演したんすか <laughs> ちょっと嬉しいなお前が主演だったぜマジっすかどんな夢だったんです聞かせてくださいよお前がはいストラップになっててはい燃え尽きて死ぬ夢だええー、やだあはい次にストラップになった時は早まるんじゃねえぞはい 全然話が見えないっすよ寝直す気になるじゃないっすかちゃんと説明してくださいよねえ美琴さん美琴さん美琴さん